持っています。中国は行きます。一体オランダが2番手、韓国は3番手、そしてドイツと進みます。今大会も終えた男女を通じてこの韓国の選手の力強さは特に印象に残ります。先ほどの A 決勝、男女の A 決勝で金銀の上位の金銀独占というレースもありました。さあ、韓国はもう2番手が来ました。中国を追っていきます。オランダのドイツが少し遅れました。どうやらここは東アジア国2チーム、中国対韓国、まず右手にも韓国射程圏に捉えます。もうその差1メートルぐらい。